プロレスリングとは心に残るプロレス。インターナビゲーション2015最終戦新宿フェイス。お座りください。調理室です。お座りください。長かったこの1年間の集大成になるようなすごい試合になればいいなと思います。デスカラード選手お願いします。赤さんが言ったみたいに、じゃあちゃんと試合しようと思います。綺麗な方がいいんでしょう。まともにやる気なんかさらさらありません。君たちのおかげでクソみてえな病院の入院生活も送ったし、なぜかてめえらのパートナーだった杉浦にやられて腰も今えらいことになってんだよ。全部おめえらのせいなんだ。おめえらさえいなかったら俺は今交代満足だったんだ。首も痛え、腰も痛え、頭もちょっとおかしくなっちゃってるんだな、俺は多分な。原田選手、小峠選手。おい、デスペラード、おい。大田区が終わったのだ。もう一度病院送りにしてやるよ。そして年末年始を病院で暮らせよ。お願いします。そうですね、プロレスリングのみんなで勝ちます。期待してください。ありがとうございます。このようにもうサイン書いたんで、いろんな条件はありますけど、23日はベルトを取り戻すことだけに集中したいと思います。もうお前らだってよ、これ見てえよな。見たいよな。みんな望んでるぞ。どうしよう。お前はよ、俺に勝てねえんだよ。俺に勝ったことねえだろ、一回もよ。弱えんだ。いいのか、これで。俺が弱え。俺弱いの。俺ザコか。じゃあ俺に負けたやつらはなんだじゃん。俺が弱かったら、俺に負けたやつらなんだ、こいつも含めて。おい、ファンにバカにされてるぞ。ザコより弱えってお前のはあいつに言われてるぞ。なあ、今、この場で、やっぱり、この姿になって、俺の下郎になるって今ここで決めんだったら、今からお前を俺の下として使ってこれから一緒にやっていってやるよ。このサングラスしろ。そして長いな今日は。綺麗、自分で綺麗な、この通りにやれよ。お
置いてくからよ。この姿なんだったら今だったら許してやるよ。今だったらゲロとして使ってやるからな。よく考えろ。その姿になる。古物は勝負だよ。こっち行くの。そうだ。大事。おい、言っとくよな。俺はこんな風にな、お光りになることもないしな、解明することもないし、ましてやお前の下の中には使わねえよ。いいか、23日は必ず俺が次元 C ジュニアをこのノアに取り戻しますんで、皆さんご声援よろしくお願いします。これでよ、大原との前哨戦全てよ終わったよな。おい、勝敗どっちが勝ち越したんだよ。9勝6敗で慶応選手。なんかよすげえよ、味方には恵まれてないからな。俺によ負けがついたかもしんない。でもよ俺がよ直接あいつからよ1対1でよピンボール取られることあるか。第1位はタックマッチでもよ味方からのよなんか攻撃もらって負けたやつばっかりだろ。おいてめえらよ実力はよそんなもんだよ。おい大田区ではよおいこの戦いの全てのよどちらが強いか結果が出るんだよ。おい大原てめえはよ俺の隣じゃない2歩3歩むしろよこれからよ歩いてくるようによ俺が大田区で別れしたるよ。でもな最終的にはよ大田区の中でこのよ俺対大原がこれぞノアっていう試合やろうぜ。そしてよ俺はよこのノアのベルトジュニアのよベルトを奪ってこのジュニアの頂点に行くからな。おいてめえらクソ野郎ども大田区大会期待しとけよ。On hero!
자,
15 minutes go.
かね。Count faster, come on!24分28秒、勝者ラスアーチャー。Come 2 days! Our destiny is we're keeping the gold! 終わり
経過5分経過。反則しようとしてる。うわ
はい
なんてんだ。
分経か。あと1日だ。今日もわーわーキャーキャー叫んだブスどももいっぱいいたな。てめえらの運命もあと1日だ。おい、ぶっさりしゃべんじゃねえよね。世界一行儀の悪いノーファンの皆さん、鈴木君ファンを見習ってください。おい帰んじゃねえだろうが。あさって大田区総合大会、その日がてめえらとこの緑のマットとここにいるやつら全員その日が最後だ。お前らもろともノアもろともまとめて海の底に沈め。鈴木君一番この旗掲げんのも今日が最後だな。ラストナイトノーズフラッさあ23日大田区総合体育館、そこで全てが決まる。勝負だなんて甘っちょろいこと言うな。生きるか死ぬか、二つに一つ。 Elimination match doesn't matter. You saw what happened. The American Psycho was the last one standing. The 23rd, KS steps in the ring. We defend these titles one more time. We put somebody in a killer bomb one more time. We walk out of the building, heavyweight champions, tag team heavyweight champions, one more time. No one will take these titles from us. No one will beat Suzuki-gun. KS, GHC tag team champions. Every GHC championship's coming back to Suzuki-gun. Nakajima, you want revenge against Sheldon X Benjamin? Nakajima, you will step in the ring with me for the third time, and for the third time, you will be embarrassed. For the third time, you will be beaten. For the third time, you will fail. Because you face the dark side of Suzuki-gun, Sheldon X Benjamin. And again, Nakajima, I will destroy you. That's right. In 2 days, Noah Destiny. Well, guess what? Noah's destiny is that Noah is gonna be destroyed. Mark my words, Suzuki-gun, we're gonna be leaving that night with all the gold, and Noah will be no more. なんであんたここにおい忘れ物かおいなんだこれおいいらねえよいらねえよ落とし物だ落とし物おい体ごとげ最後だからよ正々堂々鈴木軍らしくいい試合しようぜ皆さんこれ持ってけよこれ持ってけよいらねえよこんなのなあなんでこんなもんあんだよ。俺たちいらねえっつってんだよ。勝手に置いてくんじゃねえ。俺たちが欲しいのはこんなもんガラクタじゃなくててめえらの首なんだ。
こっちに来たがってでもよ、これを取られたらあいつら悔しいんだろ。それだけのために取るんだお前は。そしてチビ、てめえも聖帝太一軍に入る覚悟ができてるだろ。てめえの手であと1日聖帝太一軍を積み上げろ。そして聖帝太一軍はこいつら引き連れてチビも入れて下僕として俺らは天へ向かうよ。おい、目指すは天。おいチビ、俺に逆らった者は幸福すら許さんのだ。滅びるがいい、愛とともに。おいてめえら、目ん玉見開いてよく見とけ。これがノアの最後だ。鈴木が一番。